にスタジアムで J リーグを見て、やっぱりかっこいいなとか、こうなりたいなっていうふうにやっぱり思いましたし、そうやって目指すきっかけにはなりました。がまさかプロになれるとも思ってなかったので、この立場にいるっていうのは不思議な感覚ですけど、本当にサッカーが楽しくて毎日練習に行ってたし、まあ、好きなことは続けられると思うし、継続することとか続けることっていうのが一番大事かなと思います。